はいどうも、こんにちは。ザマと申します。天真爛漫実況を続きやっていきましょう。ということで、ついに、来るんでしょうかね。水着会。いやー、まあ、まさかの真宙先輩までちょっと巻き込んでね。いやー、行くということになったんですけれども、これ、どうなんだろうな。これもルリさん、なんか、もう着替えてんのかなこれ。どうなるかわかんないけど。いや、ちょっとね、ゆずソフトさんは恒例とまではいかないけど、結構ね、水着会、用意してくれるんだよね。ドラクリもそうだし、甘い色もそうだし、まあ、リドルジョーカーとかもそうだよね。で、まあ、どうなんだろう。カフェステラはメイさんがいるから、まあ、あるのかな、どうなのかわかんないけど、まあ、それやってないんでわかんないのは、まあ、別としてね。まあ、とりあえず、結構ね、水着会、頻繁にあるイメージなんで、はい、今回もですね、どういう感じになっていくのか、じゃあ見ていきたいなと思います。これはもうなんか海に来てるみたいな感じ？おい、ハルキ。起きろ、ハルキ。朝だぞ。あれあれ朝ん、うん、ああ、自分の部屋か。うわ、なんだよ、朝っぱらから。なんかもうさ、もうあの、すでに、なんか海の家にいるのかなと思っちゃったんだけど、違ったわ。全然違ったわ。朝だ。今日は海に行くんだぞ。これからか。寝坊したら困るから。ルリが起こしてやったぞ。おお、なんかルリさん結構ノリノリというかテンション高そうだね。なんか、まあ、いつもよりね高めかなーって思っただけだけど、起こしてやったって。お前まだ6時じゃねえかよ。出発の11時だってのに、あと5時間もあるじゃないか。まだまだ出発しないのにそんなに楽しみにしてたのか。何これ。別に楽しみっていうほどじゃない。楽しみじゃなかったらその格好どうしたの。別に楽しみじゃないよ。シュコーだ、まるでダース・ベイダーかのような感じ。シュコー。しかもこのさ、なんかアヒルのこの浮き輪のさ、この顔がシュールなんだけど。何このもうコダックかのような、これ。なんかつぶらな瞳。まつげがね、あの、印象的ですね。はい、そうか、聞いた俺がバカだった。今から水着を着て。そうだよね、これ室内ですからね。これ他の人たちどう思ったんだろうな。これこの光景を見てどう思ったんだろうな。かなり気合が入っているようだと、どう言い繕っても説得力がない姿とはこういうことを言うんだろうな。遅刻したら、うん、他の奴らに迷惑がかかるからな。遅刻はダメだ。そうだね、まあね。でもまあ、もうあと1、2時間ぐらい寝かせてあげようぜ。6時だと早すぎないか。もうなんか8時ね、登校みたいな感じになっちゃってるから。6時に起きて8時登校みたいな。もう11時だからな。遅刻は確かにダメだが、早く行き過ぎてもしょうがないぞ。とにかく寝坊だけはするな。そうだな。そう告げて水着姿のルリはそのまま出ていった。いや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 、いや、あのままずっと行くのか。家の中でも二度寝したって十分間に合うだろう。あくびをしながらベッドに横になる。いや、まあお疲れだろうからな。何これ、ジリジリって。これセミの声かな。ああ、暑い。寝てるだけで汗が出てくる。でもこのエアコンがいい感じ効いてんじゃないの。働いてないの、エアコンは。7月でちょっと、あ、早いかとも思ったけど、今日は絶好の海日和になりそうだ。おかげで二度寝できないぐらいに暑い。くっそ、ありがたいような、ありがたくないような。俺はね、ちょっと結構ね、暑いのはね、苦手なんで、暑いの好きっていうね、人なんか羨ましいな。俺はね、寒い方が好きですね。ゆっくりとベッドから身を起こして時計を見る。やっぱり6時過ぎだ。眠いのに寝れないってすごくしんどいな。テストも終わって休みになったら普通に夜更かしばっかりだったしな。うん、まあな、外に行くと危険がいっぱいですからね。もう家で寝てるぐらいが安全かもしれないな。はい、ノックされたけど。ハルキ、起きておるか。姫さん、ああ、起きてるっていうか起こされた。まだ眠いよ。ちょっと寝坊した方がマシだったかもしれない。そんなことになったらルリに噛みつかれる。そうだよね、あんな姿でもノリノリだもんね。もう絶対噛みつかれそうだね、あれね。
さっきの様子から考えると十分にありそうだ。そんなに楽しみにしてるのか？あの姿を見たんじゃろ？だったな。気合い入れすぎだっていやもう入れすぎてさ、もうなんか、てかどこであれ調達したの、あの昼のさ、あのねえ浮き輪とかさ。さてルリのことは置いておくとして、こっちも本題に入ろうかな。お、なんだ、あ、なんかさ、ちょっとあの海に行くのにそんなに乗り気じゃなかったよね、あの宇野花さん。その顔じゃと、おおよその予想は立っているようじゃね。あー、海辺だからちょっと不幸が怖いよねっていう感じ。海に行くからそのためにいつものやつだろ。いつものやつとか、うん、そんな慣れた風に表現されると照れるじゃないなぜそう意味深にするんですか、もう姫さん。それもいつものことだな。気にしない気にしない。じゃがな、うん、今日は本当にちょっといつもとは違うんじゃ。お、あー、いつもと違う？違うって。春樹もせっかくの海に行くんじゃから、わらわとずっと一緒では困ることもあるかもしれんじゃ。まあねまあちょっと目のやり場にはな。そうか、ちょっと海に行った時のことを想像してみる。お、困ること困ること。それじゃ、うん、お主がわらを水着に着替えさせてくれる着替えさせてくれるわ、やばくれるわ、やばまあそうだね、確かにな。まあそういう意味ではちょっとね、いつも一緒にはいれないな。あー、それね、困るね、一緒に着替えられないもんねなんだそれ。そんな大声で否定せんでも。まあということで、お主を守る方法じゃてかどうしたんだこれなんでこんなにあの激しく否定したんだ。前みたいに扇を借りるのじゃダメか。水着に扇を持つのか。うん、別にそれでも構わぬが、濡らしたらひどいことするぞ確かに結構大事なもんっぽかったからな。そういうのは怖いから、代案があるならそっちで。つまりじゃな、お、一時的に神の印をつけて加護を与えればいいんじゃ。大丈夫なのそれそれ上役の人たちになんかさ、あの禁じ手みたいな感じでこう見られないの、大丈夫なの。そういう方法があるのか。だったら普段からしてくれてもよくないか。まあでも結構ね、うん、そういうわけにもいかなそうだもんな。一時的なごまかし程度の効果しかない。あ、それにあんまり対応していると効果が落ちる可能性もあるそうなんだなんか結構神の加護もそんな便利なもんじゃないですね。なんか殺虫剤と虫みたいな関係だなあの殺虫剤に対応した虫が出てくるみたいな。ということで、お主の体に印を刻むんじゃが、お、1キスマーク、うん、2背中に引っかき傷、3肩のあたりに歯型、どれが。なんでその3択なのねなんでその3択なの。いや、そんなキスマークでしかないけどさ、そのまあどこにキスマークを入れるかにもちょっとねよるんだけどさ、歯型と引っ掛け傷やばすぎだろお前アホか。水着になるのにそんな傷つけられてたまるか。もっと他にあるだろう。あるって言ってくれ。でもそうなると普通な感じになっちゃうじゃん。もういいじゃん普通でなんで普通じゃダメなの。普通でいいんだよ。そうなのか、しょうがない。じゃが少々肌が赤くなることは覚悟しておいてくれ。何それペチーンってやんの、まさか。いいよ、赤くなろうが青くなろうがキスマークよりマシだ。いや、いいじゃんキスマークキスマーク程度いいだろう。じゃあ首筋に青紫みたいな印をつけてやる。やめてそれ、何それあざ、ね、あざやめてね。そんな衝撃ちょっと加えられると困るんですけど、それキスマークに見えなくね。お主が別にいいって言ったんじゃろ。普通のがいいって言ったんだよ。まったく、お主は本当にわがままじゃな。あれ、お、言った宇野花の人差し指の先が俺の溝落ちのあたりを軽くつく。これ溝落ちでいいんだよね。あれ、どうだったっけまあいいや、いった。まるで火で炙られた時のようなヒリヒリとした痛みが走った。もういいのか、あっさりしてるな。まあ今日一日ぐらい持つじゃら。それじゃあわらわは戻るゆえ、何かあれば声をかけてくれ。本当にこれで大丈夫なのか。絶対安心とまでは言えん、気休め程度じゃが、海にはわらわもおるんじゃし、大事になる前にわらわが何とかする。
心配する。まあそれはありがたいんだけどな。わかった。また後でな。部屋に一人になった俺は服をめくって痛みが走った部分を確認する。軽い火傷でもしたみたいに小さな赤い丸印ができていた。へえ。なるほど。なんかすごいね。ソンってやっただけでこう丸印ができるんだ。まあこれぐらいなら目立たないし問題ないか。おっと忘れておった。印もそうじゃが、まずはキスをせんとな。そうやんな。実はお主も楽しみにしておったんじゃ。なんでそんな意味深にするのね。その気になっちゃうからやめてマジで。こっちが、まあ、春樹くんはそうならないかもしれないけど。なんかもうなんかもうもうなんか呆れてる感じだったね、ちょっとね。ちょっと喉詰まっちゃった。あっ、いましたね。来てしまいましたね。いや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 、すげえ、こんな背景なんだ。なんかゆずソフトさんでさ、こんな背景なかなかなくない？結構なんかリアルだよね。なんか案外、この背景作った人すごいな。案外リアルでビビったわ。なんか南国みたいな感じになってるね。すげえじゃん。で、なんか水のさ、この、ここの、なんかさ、浅瀬の感じもすごいリアルですよね。いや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 。なんか、いやさ、夏空彼方だっけ？なんか、そこら辺にもさ、こういう背景あるんだろうけど、いやいやいや、すごいな。なんか、ゆずソフトさん、ね、もっとこういう海系の、海が関わる系のさ、やつ、結構やればいいのにね。作ってくれればいいのにね。なかなかないですよね、海が出てくるのとかさ。だいたいプールとかさ。ね、なんかそんな感じじゃん。まあ、水着着るとしても、うん、いやいやいや、いいっすねいいっすね。じゃあ行きましょう。しかし暑いな。夏場の海に来たんだからしょうがないじゃん。お、まあ気持ちはわかるんだけどさ、あんまり肌焼きたくないんだけどな。なんか小太郎なんか最初の方めんどくさがり屋だなと思ってたけどさ、案外こういうイベント来るよね、本当。すごいよね、なんか本当、なんだろう、最初の時のイメージとは全然違うなって感じになってきた。お前ら夏をもっと満喫しろよ。夏は暑いからこそいいんだろ。そうか。肌が弱いんだよ。日焼け止め塗っとかないと後で大変なことになるんだから。あ、それはあるよね。なんかベリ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 になってさ、しかもなんかなんか赤くなって痛くなってくるみたいな。あ、日焼け止め俺にも貸して。別にいいけど自分で塗ってよ。僕、男の肌に日焼け止めを塗るなんてお断りだよ。そんな誰でもお断りじゃ、そんなの。そんな誰でもお断りじゃ。そんなもん俺だってお断りだ。俺は日焼け止めがまず必要ないな。やっぱ夏は黒くなった方がかっこいいし。そうなの。お前結構白いもんな、さすがにな。よく夏に肌を焼きたいってやつはいるけど、黒を維持するのも大変だと思うんだけどな。ね、なんか、松崎なんちゃらさんとかさ。なんかすごい黒い人いるけどね、あれすげえよな。あと皮がむけるとちょっと見た目が汚いし。それよりもさ、早く着替えに行かない？水着になった方がこの暑さに対応できそうだし。そうだな。じゃあまずは着替えるか。ではわらわたちは向こうじゃな。あら。なにこれ、スポーティー。なんて書いてあるのこれ。違うな。え、なんて書いてあるんだこれ。いいよ。なんだこれ。そうだね、春たちはさ、男の子なんだから着替えるのも早いんでしょ。場所を取っておいてよ。もうすげえ、なんかもうみんなあれじゃん、服が違う。やっぱりこういう場所に来るとあれなのかな、違うんだね。いやなんかすごいな、天真爛漫、結構至れり尽くせりな感じあるね。なんか他のさね、ドラクリとかだとあんまりこういう服の差分みたいなの多くなかったけどね。そりゃまあ別にいいけど。じゃあ着替えてくるね。期待してもいいけど盗撮とかしちゃダメだぞ、捕まっちゃうからね。あのさ、あのサトシみたいなさ、あのポケモンのサトシみたいなさ、あの帽子かぶるのやめてましょう。キャットだぜみたいな感じになっちゃうからね。なんだのこのさ、すごいな。あのマックの店員は違うか。なんか本当なんかサトシだよね。ここら辺になんかあのポケモンボールちょっと描きたくなってくるよね。モンスターボール、ポケモンボールってなんだよ。そんなくだらないことしないって。海、これが海なのか。あれ、ルリさん行ったことないの海に。
そうだよ、ルリちゃんは来るの初めて？うん、初めてだ。あ、そうなんだ。じゃあ早く着替えましょうか。それじゃあ行きましょう。真宙先輩、真宙先輩ちょっとね、なんかこうなんて、あの馴染みきれてない感じあるかもしれないけど、まあでもこのね、このイベントでちょっと馴染んでいってほしいよな、この春樹くん一行にね。お、そう言って女性陣は女子更衣室に向かって歩き出した。じゃあ俺たちも行くか。はい、ということでどうしようかな、今日はここまでにしようかな。いや、さすがにちょっとそれはあれか、ちょっとチラッと見てからぐらいでいいかな。ちょっとあのストック作りたいんで、そんな長い動画をねあまり作りたくないっていうのがあるんで、はい、これ短く切っていくことになるかもしれないからね、これからもちょっと、申し訳ないけどね。じゃあ見ていきましょう。ここら辺でいいかな。うん、いいんじゃないかな。おお。小太郎ほんと華奢だな、ちっちゃいし。なあなあ、おいおいおい、俺海に行ってきてもいいかな。なんかここら辺のっぺらぼうなの、なんかほんと面白いな。ここら辺のっぺらぼうだからな。のっぺらぼうって違うな、それ顔に言うことだよな。そんなワクワクしたような態度じゃなくてもいいだろう。好きにすれば。俺はここで荷物を見てるから。僕もとりあえずみんなが来るまでここにいるよ。そうか、じゃあ行ってくる。釣れないなーとか言わないで、なんかそういうね文句とか垂れずにこうはしゃいで行ってくるイオリ、ほんとすげえよな。よほど楽しいのか。イオリは本当に楽しそうな声を出してそのまま海に向かって走っていく。そして一人で水際でバシャバシャと水の感覚を楽しんでいるようだった。いや、ほんとあいつあれだよな、人生幸せなんだろうな。なあ小太郎、何？男が一人で海に行って純粋に楽しめるか。うん、釣りなら楽しめるんじゃない。確かにな。釣り以外で言うともうイオリぐらいしかいないかもしれないな。このメンツだとなんかさ気持ち悪いな、男がバシャバシャと水際で遊ぶ姿は。その意見には大いに賛同するけど、うん、本人があんなに楽しそうなんだからいいんじゃないの。まあな、楽しそうなやつを見る分にはいいんだけどな。ちょっとシュールな気持ちになっちゃうよな。あいつ虚しくならないのかな。慣れてるんでしょ、一人旅が好きなんだから。だろうな。なるほど、確かにこの程度のことで虚しさを感じているようじゃ一人旅は満喫できないのかもしれない。一人旅ってなかなかレベルが高そうだな。言っても心から楽しいって思えるにはやっぱり経験が必要なんだろうね。まあな、なんかその一つ一つの発見というか、もうセンサーをねこう張り巡らしてさ、それ一つ一つにこう一喜一憂できるみたいな、なんかそれぐらいのこう感受性の良さが ないとちょっと一人旅は難しいだろうな。まるで子供のように海ではしゃぐイオリの姿を見ながら小太郎とそんなことを話していると、向こうの方から知った声が聞こえてきた。おっ、ということで、あいつらはどこに行ったんだろう。はい、ということでね、じゃあ今回はここまでにしようかな。すいませんね、なんかね、いやもうちょい見せろっていうね、人もいるかもしれませんが、ちょっとあの葵さんの、いや葵さんなあ、でも葵さんなんか案外みたいな。案外って言うとなんか失礼かもしれないけどね、ちょっとあんま挟めそうじゃないよな。どこ基準やっていうね、はい、ね、感じだなっていうね印象を持ちましたが、はい、ということでまあ次回ね、まあ女性陣の水着が見れるのかなということで、まあルリさんはね一応水着姿にはなりましたけれども、はい、次回はねがっつり水着会と、次回からね、がっつり水着会ちょっと見ていこうかなと思います。はい、ということで今回は以上です。ご視聴ありがとうございました。ぜひぜひチャンネル登録の方ももしよければよろしくお願いいたします。それではバイバイ、ありがとうね。